ってんじゃんやんなみたいな。でもちょうど娘たち帰ってくるんで、あっちも半年以上やんの。So we're getting so much support from all around the world. では、今ちょっと外国の人もいるので、外国に行けます。So here, I'd like to read the message from an acclaimed filmmaker, Oliver Stone, and also acclaimed historian and the director of a nuclear study at American University in the United States. So there are世界で、非常に、名高い、映画監督のオリバー・ストーン、それから、歴史家、それから、アメリカン大学の、各、科学、研究所、ディレクターのピーター・カズニックさんのメッセージを読みたいと思います。それではいきます。So this is a message from Mr. Oliver Stone and Peter Kuznick. From the beginning of the Fukushima nuclear accident, more than 3 years ago, TEPCO and Japanese government officials have deliberately and consistently misled the public on the extent of the damage and on the risk posed to the health of Japan's citizens. This has been especially true when it comes to, it comes to the most vulnerable ones. Vulnerable, the affected children. And now, as the Abe administration recklessly pushes to restart Japan's nuclear power plants, it again betrays the interest of the children in the Fukushima area, where radiation levels remain dangerously high. As long as uncertainty exists, and many experts were convinced that the threat is real, there is no excuse to gamble with the health of defenseless children. In the name of compassion, decency, and justice, we call upon Japanese government to stand with the victims. Instead of perpetrators and resettle the children somewhere where they won't have to face the daily risks posed by heightened level of radiation. Oliver Stone and Peter Kuznick, co-authors The Untold History of the United States, book and documentary film series. Thank you.今、オリバー・ストーンの原文を読ませていただきましたが、これからその日本語訳を読ませていただきます。3年以上が経過した福島原発事故、東京電力と日本政府関係者は、日本の市民が健康被害を引き起こすリスク、被害の規模について、原発事故の当初から守備一貫して、意図的に一般市民を誤った理解へ導いてきました。このことはとりわけ最も傷つきやすい存在である被爆した子どもたちに当てはまります。今安倍政権が無謀にも原発の再稼働を推し進めることは、依然放射能が高く危険である福島にいる子どもたちを改めて裏切ることを意味します。被爆の安全性については不確かなものであり、被爆の脅威は確実にあると多くの専門家が確信しているのですから、無防備な子どもたちを、彼らの健康が危険か安全かという賭けにさらすのは決して許されることではありません。私たちは子どもたちの苦しみを感じています。正義と良識が実現されるために、私たちは日本政府に次のことを求めます。原発事故の加害者ではなく被害者を支援すること、そして
子どもたちを日常的に高いレベルの放射能に被曝したい安全な場所に移住させることを、オリバーストーン、ピーター・カズニック、ありがとうございました。すいません、その後ですね、今回のですね、裁判は第一次裁判に加えまして2つの裁判を起こします。子どもたちを逃がせという裁判も内容が微妙に変わりました。3年前に起こした裁判は、とにかく今すぐ子どもたちを集団で安全な場所に逃がしてほしいという、いわゆる集団避難、集団疎開裁判でした。それは市町村が子どもたちを集団で安全な場所で逃がせという政策を取れということを求める裁判でした。しかし今度3年経ってこの内容が微妙に変わりました。どう変わったかというと、今度は子どもたちは年間1ミリシーベルト以下の安全な場所で教育を受ける権利があるという、その権利の確認を求めるという裁判に変わりました。どういうふうに変わったかというと、今度の裁判では直接小中学校を運営している市町村の教育委員会に出して、彼らが安全な場所に分校を作って子どもたちを逃がせということをせよということを求めるわけではありません。子どもたちは単に自分たちが安全な場所で教育を受ける権利があることを求めるという形に変わりました。なぜこのような風に権利の内容、裁判の内容が変わったかと言いますと、これはこの3年間で福島県の親御さんたちは、国と福島県と市町村の教育委員会の取ってきたさまざまな政策に対して根底からとことん不信感を持ったからです。福島県のお父さんお母さんたちは、もはや福島県の市町村がやる政策に子どもたちの、自分の子どもたちを委ねるということをもうやれないという気持ちになったからです。そのような福島県の親御さんたちの国や県や市町村に対する根深い、取り返しのつかない不信感を踏まえたら、私たちは3年前と同じように市町村の教育委員会に分校を作って、彼らに子どもたちを逃がさという政策を取ることを求めることはもはやできないと断言しました。そしてじゃあ何をすればよいかということを考えた末、私たちは子どもたちにはちゃんと安全な場所に教育をせるということを求める権利があることを確認してもらおうと、それだけを今回の裁判の中心に絞りました。そしてこの後、この裁判で勝った後、子どもたちは福島県の市町村が実際に行うであろう安全な場所で教育をするということに対して、その政策に乗っかって一緒に行くか行かないかは子どもたちが自分で決める。もしその市町村が行う都会の避難の場所が決して安全であるとは思えない、あるいはその市町村が行う政策にまだまだ不信感が払拭されずに、この市町村が行う政策に子どもを任せるわけにはいかないと思った場合には、親御さんたちは自分たちが自分で安全な場所に行くことを選択し、そこに行くにあたってのいろんな諸費用を国と市町村あるいは県に求めることをできるようにしようというふうに今度の裁判は考えています。いわゆるチェルノブイリの避難の権利というものに近いものです。我が国には子ども被災者支援法という法律があります。私にとってこの支援法という言葉は極めて基盤的で、事故を起こした加害者が被害者に対して支援をするというおこがましい基盤的な法律ですが、このような支援法によっては現在全く子どもたちの避難の権利は実行されていません。今度の裁判ではこのような避難の権利をですね、きちんと国に県市町村があることを認めさせて、このような権利を具体化することを目指しています。それが第2の裁判です。福島県と国がやってきた政策が異様であること、福島県や国はとりあえず子どものことを支援する、子どもの健康、子どもの被曝を避けるといって健康調査あるいは女性の政策がやってきましたが、いずれも
その内容はずさんであり、不当なものでした。この政策が間違っていることをきちっと認めさせて、今度は子供たちが自分が年間1ミリシメート以下の安全場所に逃げる、この権利があることを認めてもらい、この権利を実行するためにかかった諸費用を国や福島県に払ってもらうことを求めるつもりです。